はい、どうも、名古屋塾講師チャンネルをご覧の皆さん、どうも、塾長のニュース、どうも、こんにちは。本日は、愛知県公立高校入試で、もし新型コロナウイルスになってしまった場合、または濃厚接触者になってしまった場合、その場合の受験はどうなるのかについての話をしていきたいと思います。また、愛知県の高校受験情報に関しては、非常にたくさんの情報を出してますので、受験対策でお悩みの方は、生放送もしてますので、ぜひご質問をお願いします。質問に関しては、生放送で答えていきたいと思いますので、生放送の切り抜き動画をぜひチェックしてください。それではどうぞ。まずは新型コロナウイルスによって愛知県の公立高校 A グループ B グループ両方とも受験できなかった場合についての話をしていきたいと思います。通常の A グループ B グループが受けれなかった場合は通常の追検査というものがあります。この追検査で受験をすることができます。ただし新型コロナウイルスは2週間ほど学校に行ったりとかすることができませんので受験に関してもほぼできないっていう形になります。その場合3月25日に特別の追検査が行われます。これは面接も同日に行われます。また A グループ B グループと分かれてるわけではなく1回だけの入試になります。またもしそこで不合格になってしまった場合さらに特別の第2次選抜というものが3月の30日に行われます。つまり合計すると入試は4回っていうことになります。ただもちろん A グループ B グループを受けれたりとかしてる子が追検査だったりとか受けることができません。そして全部の学校を最後の第2次選抜で受けれるかというとそういったわけではありません。特別の第二次選抜というのは私立も公立も全て落ちてる子が受けれる選抜になります。ここで問題になってくるのが A グループは受験できたけども B グループは受けれなかった、そういった方は追検査になるのかそれとも特別の追検査になるのか。これは A グループの点数が B グループにも行きそこで合否判定をされるって形になります。そのため受験は1回だけになります。もちろん体調不良なので受けれなかった場合は追検査を受けることができるんですけども、その追検査がコロナウイルスで受けれないっていう場合は特別の追検査を受けるのではなく A グループの点数で判定が行われる形になります。ここでコロナウイルスにはなってないけども濃厚接触者になってしまった場合、この場合に関しては3点を守っていれば通常の試験が受けることができます。1点目は PCR 検査の結果で陰性が出ていること、2点目は検査当日において無症状であること、3点目は当日に公共交通機関を使わないこと、これを守ることによって当日別室で受験することができます。まとめますと通常の子たちは A グループ B グループを受けることができます。ただ体調不良っていうことであれば A グループ B グループ通常の追検査というものが受けることができます。ただし新型コロナウイルスに感染してしまったそういった場合に関してだけは特別の追検査というものが3月25日に受けることができます。もし A グループ B グループの片方だけ受験ができた場合、その場合は片方の点数で合否判定が2つとも行われます。また特別の追検査で落ちてしまった場合、そして私立高校も全て落ちてしまった場合、その場合は特別の第二次選抜が行われます。また新型コロナウイルスによって学校の出題範囲、受験の出題範囲が狭くなったり問題が簡単になったりとかそういった情報はまだ出てませんが、もし出た場合はすぐに僕の YouTube チャンネルやブログで紹介していきたいなと思いますので、ぜひチャンネル登録やブログもよろしくお願いします。また愛知県の受験情報や受験対策についての動画、昨年もものすごく好評でしたので、ぜひ皆さんチャンネル登録をよろしくお願いします。